なにありがたがるほどのもんかね。まあお前が喜んでんなら安いプレゼントだ。お前がそういうやつで助かるわ。参考のためにこの景色の何がお前を飛び跳ねさせんのか聞かせてもらおうか。ん？それまたどうして？やれやれ、自分の発言には責任持ってくんねえかな。好きならまた何度でも連れてきてやるさ。ああはいはい、好きなだけ現れてるよ。今さら俺がどういう男だか知らねえで聖地に呼び寄せたわけでもねえよな。そればかりか、こんな夜中に人気のねえ森の奥までのこのこついてきちゃったよ。ちょっと迂闊だったかな。本当は本当の俺を知ってんだろ。どういう人だか教えてくんね。ほれ、早く行ってみ。ああ、そんなに睨むな。悪かったってばよ。お前をいじめても楽しかねえ。っていうか、知りたいのは本当よ。俺は実際、どんな風に映ってんだ。お前の目によ。何言ってんだ。お前遊びすぎで頭が。おう、そうかい。お前のでっかい目には俺様が優しい人に見えるって。ふん、つくづく変わったやつ。自信たっぷりに言いやがって、何様だっつーの。この俺様に向かってそんな口を利く女も、睨みの効かねえ女もこの宇宙に存在しねえと思ってたぜ。一体何なんだお前は。よ、普通ときたか。なんだ、お互いに自分のことは分かってねってか。お前はお前、俺は俺、嘘も飾りも何にもねえ、そのまんまで意外といい関係になれんのかもな。ま、お前によると俺様は優しいらしいから、今まで通り好きにやらせてもらうぜ。その気があんならついてこい。改めて見てみると、この湖もなかなか綺麗なもんじゃねえか。ああ、気づいたさ。この湖はお前とよく似てるってな。見ろよ、星空を映した水面がかすかな風に波立って、そこの底まできらめいてる。不可思議な美しさってやつだ。
それに周りの木の葉も一瞬たりとじっとしちゃいね。生きる力にあふれて歌を歌ってる。魂が震えるような歌をな。その輝きも歌もみんなお前にそっくりだ。これってどういうことだ。俺は何に惑わされてんだ。お前はやっぱりエトワールか、それともただの女か。そうなのか。じゃあどうしてそんなに眩しいくらい輝いてんだ。そうか、俺は大バカ野郎だな。まるでガキみてえにおたおた血迷って、みっともねえ。なんだそういうことか。俺がお前に柄にもなくときめいちまってたって今さら気づいてる場合かよなあ。こんなバカ丸出しの俺でもお前の目にはまだキラキラして見えてるか。へえ、他のお綺麗な守護聖様たちよりもってえのは禁句か。まあいいや、他の奴らが問題なんじゃねえんだからな。俺にはお前がいるんだって、それだけはっきりしてりゃいい。忙しいのに呼び出したりして。だがよ、ちと急ぐ必要があったんだな。これから越見の間で何があんのかまるで知らされてもいねえが、俺様の勘が言うんだ。お前を俺のものにするには今この瞬間を狙うしかないってな。聞こえなかったのか。ならもう一度言うぜ。お前を俺のものにする。ちなみにたった今からだ。なんか文句あるか。よし、言えたじゃねえか。愛してるぜ。こっちへ来いよ。お前の姿が幻じゃないかと思わず目を凝らしてた。俺としたことがな。何なんだこの妙な感じは。目頭が熱くなってきやがる。お前をもっと見てたいのに、ぼやけて霞んで。俺は何を捨てても平気だったんだ。お前に誘われたから守護聖になるために故郷を捨てた。その守護聖だってつまんなきゃやめてやる。だがお前だけは違う。たとえ何を失ったとしても、たった一つ、天にも地にもお前だけが。約束してくれ、二度と俺のそばを離れねえと。お前を幸せにするためなら俺は命をなくしても戦える。俺の女神、俺の天使。巡り会えたこの運命に感謝するぜ。初めてだこんな気持ちを。お前と青空の向こうに永遠が見える。